ンクラシカル。おお、こういうタイプのクラッカー。それもいいね、あっさりしてて。これチーズ乗せても美味しそう。本当だ。お、映った映った。じゃあマシュマロ。マシュマロ。これその前にベーコン入れてスモークサーモン。いい音だ。肉にベーコン。好きだよ。だからそのヒロシの焚き火だけの動画とかさ、私は結構寝る前とか見てると眠くなる。ああ、そういうのあるの。それ面白いな。私は一日の終わりに大体 YouTube を見てる。うちのやつはね、最近やっぱテレビ見てること少ないよ。何しようって YouTube 見てる。でもさ、テレビってさ、自分が見たいものじゃなくてもやってるけどさ、 YouTube とかさ、みんな自分で選んで見れるからね。好きなのばっかりだよ。そうそう。将来の職業について考えてる。将来そうだな。日本一の YouTuber になる。10月から出てる。収入もさ多いかもしれないけど支出もすごい多いと思う。ほら、ヒカキンないですか。有名なのはヒカキンだけじゃないです。あれヒカキンじゃなかったのね。お兄ちゃん。お兄ちゃん。お兄ちゃん何金？お兄ちゃん税金。あ、そう、税金です、税金。ヒカキンしか知らねえ。税金の動画で見たことあるのって、そのカカオからチョコレートを作るみたいな動画を見た。頑張ってた。落ちるよ、大丈夫。下が YouTuber だって多分もうまだ少ししたらさ、それだけでやっていけなくなるんじゃないかというか、そのうち需要がなくなるんじゃないかとか思うことある。需要もそうだし、やることのネタ切れが絶対起こるよね。そんなにさ、たくさんの人がいろいろやってたらさ、やることなくなるじゃん。今ピークぐらいじゃないのかなと思うよ。でもピークになった時が落ち目だと思ってるから。でもさ、そのさ、ヒカキンとかって私何の興味もないんだけどさ、あれらしいね、すごく中学生ぐらいにはすごく人気らしいよ。そうだよ。だから中学生の気持ちになって考えてみると、面白いんじゃない？そのくだらなくて面白いのかもしれないし。しょっぱな言ってたのが、そのゲームの BGM をボイパをしながらやるから。うちらはこういうの見てるけどさ、例えばこういうのってさ、自分たちで趣味としてやってることだから、ほら他の人がどういうことやってるのか興味あったり、行ってる気分になるとかさ、次に行きたい時になんかこう参考にするとかいろいろあるけどさ、そういうのとはだからまた違うわけでしょ、きっと。見て、超美味しそうじゃない？これはだから音声消すつもりでさやってるけどさ、でもさ、このまた美味しそうな音声拾うのってちゃんといいマイクないと上手に拾えないと思うんだ。だからそうやってくるとやっぱり投資。そう設備ね。パソコンも編集とかね、そういうのをうまくできる。そうそう、編集ソフトとかさ。あとカメラもちゃんといいカメラ使わなきゃいけないしね。まあでも YouTube のさ、ほらぐらいだったら家庭用ビデオカメラで十分できると思うけど、音はさやっぱり拾わないとダメかもなって思う。YouTuber じゃないけどネットに動画を投稿して、お母さんがさっきのおひねりみたいなお金をもらえるような動画があるんだよ。ああいう気持ちになれるんだな。リカス君もよかったらクラッカーもあるよ。あ、クラッカーちょうだい。空いてるの一つ。のみで食べる。音も取ってるって言ってるのに。はあ、ごめん。周りの音も全部入ってる。このパチパチいう音とかだから入れたいなと。じゃあ静かにします。そうそう、3分ぐらいちょっとじゃあ静かにして。ダメだよ、静かになんかしてらんないよ。なんか言いたいことたくさんあるもん。